ねえ、もしですよ、あなたが使ってる教科書が自分たった一人のためだけに内容をリアルタイムで書き換えてくれるとしたら、どう思いますか？あなたの学びがまるでオーダーメイドの冒険みたいに変わるかもしれない。今回はそんな驚きの世界を実現する Google の AI 教科書 Learn Your Way を深掘りします。僕たちの学び方がこれからどう根本的に変わっていくのか、その仕組みと未来の姿を一緒に見ていきましょう。これまで当たり前だったこの光景。でも、この学術的なアプローチが今、生成 AI の力で根っこから変わろうとしてるんです。授業が簡単すぎてちょっと退屈しちゃう子も、逆に授業が早すぎてついていけないって自信をなくしちゃう子も、もしかしたら本当の意味での学ぶ楽しさっていうのをちょっと見失っちゃってたかもしれないですよね。はい、というわけで今回はこんな流れで見ていきたいと思います。まず、今までの教育が抱えていた学術的っていう問題点。次に AI がそれをどう解決するのか、そのすごい機能と科学的な裏付けをじっくり見ていきます。そして最後に日本の現状と課題にも触れながら、この技術が切り開く未来の学びの姿を皆さんと一緒に考えていきたいなと思ってます。さあ、じゃあまず最初のテーマです。どうしてクラス全員が同じ教科書で学ぶっていうスタイルには限界があるんでしょうか。まずはその根本的な問題点から一緒に見ていきましょうか。教育におけるワンサイズフィットオールっていうのは、言うなればフリーサイズの T シャツみたいなものなんですよね。誰でも一応は着れるんだけど、誰の体にもぴったり合うわけじゃない。授業もそれと一緒で、平均的な生徒に合わせて作られてるから、ある子にとっては簡単すぎるし、別の子にとっては難しすぎちゃう。つまり、使えるんだけど誰にとってもベストではないっていう、結構大きな問題を抱えてるわけです。この学術的な教育は実は大きく分けて3つのもったいないポイントを生み出しちゃうんですよ。まず1つ目、理解が早い子は退屈しちゃってもっと知りたいっていう好奇心の目が積まれちゃう。2つ目、じっくり考えたい子は授業についていけなくて自信をなくしちゃう。そして何より3つ目、生徒一人一人が持ってるこれが好きっていう一番強い学習のエンジンとつながらないから、学ぶ意欲そのものが湧きにくくなっちゃうんですよね。じゃあ、この根深い問題をどう乗り越えるのか。そこで登場するのが Google の Learn Your Way なんです。その秘密は、まるで賢い家庭教師みたいにあなたを理解するパーソナライゼーションと、教科書を映画やゲームみたいに変身させる多価格表現。この2つのエンジンで学びは全く新しい次元へと進化していくんです。AI は一体どうやってあなただけの教科書を作り出すんでしょうか。そのプロセスは実はものすごくシンプルで、たったの2ステップなんです。まずステップ1で AI があなたの学力とか理解度に合わせて内容を調整します。そしてステップ2であなたの興味、例えばスポーツとか音楽、ゲームみたいな好きなことを教科書の中に魔法みたいに織り込んでいくんです。ステップ1の具体例、ちょっと見てみましょうか。これはリレベル、つまりレベル調整って呼ばれる技術です。例えば高校レベルのちょっと難しい高校生の説明、 AI はこれを工場とかご飯みたいな小学生にもすぐわかる言葉に一瞬で置き換えて、直感的に理解できる文章に書き換えてくれるんです。もう難しいからやめたってなる必要がないんですね。そしてこのスライドが示しているのがステップ2、パーソナライズの真骨頂ですね。退屈な物理法則もバスケ好きのあなたのためならドリブルの動きで説明してくれる。ボールを床に叩きつけると床も同じ力で押し返す。だから跳ね返るんだ。これならただの法則じゃなくて、自分の体で感じられるリアルな体験としてスーッと頭に入ってくると思いませんか？歴史だって同じです。料理が好きな生徒には、単なる交易路だったシルクロードを香辛料とか食材が行き交う壮大なグルメ街道として描き出す。その瞬間、遠い国の昔話だったはずの歴史がぐっと身近な自分だけの特別な物語に変わるわけです。このアプローチがなんでこんなに効果的なのか、それにはちゃんとした科学的な理由があるんです。僕たちの脳には心理学でスキーマって呼ばれる、言ってみれば知識を整理するための棚みたいなものがあるんですね。AI はあなたが一番得意で一番きれいに整理されてる好きなことの棚を見つけ出して、そこに新しい知識をそっと置いてくれる、まさに最高の学習ガイド役ってわけなんです。さて、話は次のステージに進みますよ。Learn Your Way のもう一つの柱、多角的表現です。
もし教科書がただ読むだけのものから、まるでテーマパークのアトラクションみたいに体験できるものに変わるとしたら、そんな可能性をこれから見ていきましょう。 AI は元の教科書の文章からまるで魔法みたいにいろんなコンテンツをパパッと作ってくれるんです。専門家が語りかけるようなミニ講義のスライドだったり、友達と話してるみたいなポッドキャスト風のレッスン、それから複雑な歴史の流れが一目でわかるマインドマップまで、もう学びの形は一つじゃないんですよ。これらの機能が目指す究極のゴール、それがこの没入型テキストです。これは学習者がまるでその歴史とか科学の世界に本当に入り込んだみたいに、内容に深く集中して夢中になれる体験のこと。ただ暗記するんじゃなくて、物語の主人公になったみたいに体験するからこそ、記憶にも深く、そして色鮮やかに残るんですね。こんなちょっと SF 映画みたいな話、本当に効果があるのって思いますよね。ここからはその驚くべき科学的な裏付けと、同時にこの技術を日本で実現するための現実的なハードルについて深く掘り下げていきましょう。このグラフ、この技術の効果を科学的に証明したすごく面白いデータなんです。Google がやった厳密な実験によると、乱用割を使ったグループは今までの PDF 教科書で学んだグループに比べて、後日やった記憶力テストで平均スコアがなんと11ポイントも高かったんです。これってもう偶然とは言えないはっきりとした差ですよね。で、さらに驚くべきは生徒たちの生の声なんです。将来の学習でもこのツールを使いたいですかっていう質問にはいって答えた生徒がなんと 93% にもなったんです。これって効果があるだけじゃなくて、何より楽しい、もっと使いたいって感じてくれた証拠ですよね。そしてこのポジティブな気持ちこそが、やらされ感のない継続的な学びの最強のエンジンになるわけです。さっきのデータがなんでこんなに信頼できるかっていうと、このランダム化比較試験、通称 RCT っていう科学研究の世界でゴールドスタンダード、つまり一番信頼できるやり方が使われてるからなんです。これによって AI 教科書を使ったから成績が上がったんだって他の要因をなくして科学的な根拠を持って言えるんですね。一方で日本の状況に目を向けてみましょう。ギガスクール構想のおかげで1人1台の端末っていうハードウェア、つまり器の準備は整えました。これは本当に大きな一歩ですよね。ただ大事なのはここからです。せっかく立派な器ができたわけですから、その中にどんな素晴らしい中身を入れていくのか、それが今問われているわけです。ただその道はやっぱり簡単じゃなくて、大きく3つの壁があると言われています。1つは先生たちがこの新しいツールを使いこなすための教員のスキル。2つ目は生徒ごとに内容が変わる教科書を今の制度でどう認めるのかっていう法律や制度の問題。そして一番根深いのが、全員が同じことを同じペースで学ぶことを大切にしてきた日本の教育文化そのものを変えていくっていう文化の転換です。これにはかなりの覚悟が求められそうですよね。さあ、いよいよまとめです。ここまで見てきた技術は僕たちの学びを一体どこへ連れて行ってくれるんでしょうか。この新しい教育の形が描く究極のビジョンについて最後に一緒に考えてみましょう。ここで一番大事なことを言いますね。これは AI が先生の代わりになるって話では全くないんです。教師がいらなくなるわけでも決してない。むしろ学習者一人一人が自分の学びの物語の主役になって、AI はその冒険を支える最強の道具になる。そして先生は知識を一方的に教える存在から、生徒一人一人の冒険を導いて励ましてくれる最高のガイドへと、その役割を進化させていくんです。最後にこの問いを皆さんに投げかけて、この話を終わりにしたいと思います。歴史をあなたの好きなゲームのキャラクターの物語として、物理法則をあなたの得意なスポーツの必殺技の原理として、どんな科目でもどんな情熱を通してでも学べる自由がもしあなたにあったとしたら、その自由な創造こそが学びがあなただけの物語になる、その第一歩なのかもしれませんね。